目黒蓮エゴサで、こんな知られてるんだ俺と恐怖に。杉野陽介の珍回答に山田涼介突っ込み、小池栄子思わず、かっけ、と本音漏れる。フジテレビの新ドラマ5作品でそれぞれ主演を務める目黒蓮さん、杉野陽介さん、小池栄子さん、中野太賀さん、松岡茉優さん、山田涼介さんの6人に目覚ましテレビがインタビューしました。幼い玲奈アナウンサーが、エゴサーチをする、主演が決まってガッツポーズをしたことがある、など、ドラマにまつわる、際どい、質問で素顔に迫ります。山田涼介&目黒ハスの回答に小池栄子思わず、かっけ。新ドラマで主演を務める6人に、ドラマにまつわる2択の質問を投げかけ、白丸大、おわ、かけるで回答してもらいますということでまずは、ドラマの顔座長を務める皆さんにこんな質問をしてみました。旧座長として意識してやっていることがある、白丸大、杉野陽介、小池栄子、中野太賀、松岡茉優、かける、目黒蓮、山田涼介小池さんと中野さんは共に、あると回答。小池、元気に、笑顔で、声を出し抵抗、やっぱり楽しい現場をみんなで過ごして終わりたいな中野、一番現場にいるのでコミュニケーションが取れるようにとは思っていますね。そして同じく、あると回答した松岡さんは自身の体験から心がけていることがあるようです。